30坪という限られた広さを数字以上の大空間に変えたお家。ここには共働きで忙しい子育て世代の毎日をノンストレスにする驚きの工夫が散りばめられています。おしゃれさも毎日の暮らしやすさもどちらも美しく両立させた住まいの形をご紹介いたします。こんにちは。シンプルデザインホームの泉香穂です。今回は愛媛県松山市にあるおしゃれも家事楽も両立した開放感あふれる暮らしの成果が詰まった家をご紹介します。30坪って子育てをしながら暮らすには少しコンパクトなのかなって思うんですけど、実際家族3人で暮らして狭さっていうのは感じたりしないんですか？そこ気になりますよね、はい、そこもちゃんと工夫してるんです。じゃあこの視聴者目線でしっかりチェックさせてもらいますね。今回ご紹介するお家の概要はこちらです。駐車計画としましてはこちらとこちらに2台止められるようになっております。そして、今回道路に対して玄関が正面に向かないように配置をしております。本当ですね。ドアを開けた時に家の中が丸見えにならないのは嬉しい工夫ですね。そうですね。で、外観のデザインにもこだわっておりまして、こちらの東側の壁はベージュで、北面は、グレーので塗り壁を採用しております。そしてこちらは窓のラインを揃えて、木目も合わせて見える面の設計にこだわっております。で、正面は塗り壁なんですけれども、残りの面は、サイディングという材を使用しておりまして、ここで賢くちょっとコストを抑えております。なるほど。見せたい部分にはしっかりこだわって他の部分でコストカットしてるんですね。そうなんです。で、木目といえば玄関ポーチの方にも使われてましたよね。そうなんです。今回はシンプルな中にあえて木目をプラスすることによってカフェのような雰囲気に仕上げております。で、玄関の、奥面であったり軒天も木目を採用しております。で、玄関ドアは真っ黒ではなくてあえてディープグレーというお色を合わせることによって上品に仕上げております。確かに少し柔らかい印象になりますよね。そうなんです。それでは早速中ご案内します。はい。すごい玄関広々してますね。そうなんです。今回玄関土間部分だけで2畳ございますので、結構ゆとりを持たせて設計をしております。はい。そして北側にこちらの大きなフィックス窓を入れておりますので、外からの光も入ってきてもちろん明るいというのもありますし、抜け感も演出をしております。で、その奥にあるのが土間収納ですか？そうなんです。今回玄関の横に約 1.3 畳のシューズクローゼットを設けております。棚板の位置を自由に変えられるので、ご家族3人分の靴をたっぷりしまうこともできます。だからこれから家族が増えても問題なさそうですよね。そうですね。そして今回タイトルにもあった通り、家事楽を叶える動線っていうのをこちらにお作りをしております。はい。で、玄関入ってすぐこちらの扉開けていただきますとパントリーにつながっております。こちらにあったんですね。そうなんです。なんでお買い物帰りにそのまま直接しまいに来れるっていう配置になっております。いや、もう本当それは家事楽ですね。はい。そしてこちらのお隣、こちらはクローゼットスペースになっております。じゃあパントリーに荷物を置いてそのままここで上着を脱げるってことですね。そうです。いや、まさに帰宅後の自然な行動に沿ってて最高ですね。ありがとうございます。この収納スペースって 0.5 畳ぐらいですか？実際はそれよりも少し小さくてだいたい 0.3 畳ずつぐらいになっております。そうなんですね。0.3 畳ってすごい数字だけ聞くとコンパクトかなって思ったんですけど、実際見てみるとそんなこともないですね。そうですよね。必要な場所に最小限で作ることによってお家全体の広さもキープできるように工夫をしております。続いて LDK をご紹介します。今回 LDK が18畳の広さとなっております。で、今回床材なんですけれども、少しくすみがかった色味が特徴の奈良材の月板というものを採用しております。月板ってフローリングとかとはまた違うんですか？そうなんです。フローリング材の上に数ミリ本物の板を張っているというハイブリッドな床材になってます。それってフローリングとか無垢材がある中でそれを採用するメリットとかあるんですか？月板そもそも当社で標準仕様でさせていただいている商品になってるんですけれども、メリットとしてはまず無垢材よりかはメンテナンスがしやすいです。
反ったり割れたりがしにくいという商品になっておりまして、ワックスがけとかも年に1回しないといけないとかっていうのもないので、そこがお手入れ楽ちんっていうところがいいところで、フローリング材よりかは本物を貼っているのでより温かみがあったりとか柔らかさが感じられるっていうところがいいところです。じゃあデザイン性と機能性っていうのを兼ね備えているんですね。そうなんです。ダイニングのところが吹き抜けになってるんですか？そうなんです。今回はこのダイニングの上の部分に吹き抜けを入れておりまして、ご家族が集まる食卓を明るく照らすように設計をしてます。なんかリビングを吹き抜けにするっていうのはよく見るんですけど、なんかダイニングもありですね。そうですね。でもなんかこれだけ明るいとリビング側のテレビを見るときに画面が反射して見えなかったりしないんですか？そうですね。そこの対策として今回リビングにはテレビに光が反射して見えづらいっていうところがないように、あえて少し落ち着いた明るさに設計をしております。で、明るいダイニングとのこの光のコントラストができるので、リビングは逆に自然とくつろぎやすい空間に仕上がっております。で、部屋全体を均一に明るくするっていうのではなくて、光の明暗に強弱をつけることによって眩しさを抑えてリラックスできる空間っていうのをお作りしてます。単に明るくするっていうんじゃなくて光の対比で心地よさを作ってるんですね。そうなんです。そしてこのリビングのすぐお隣にはこの3畳の畳コーナーを設けております。で、床からの高さちょっと40センチの小上がりにして設計をしております。なんか高めですか？そうですね。普段はだいたい20センチから30センチくらいのことが多いんですけども、今回は少し高めに設計をしております。なんか設計意図とかあるんですか？はい、この40センチっていう高さだとちょうど大人の人が腰掛けやすいっていう高さになっていたりとか、小上がり下を有効活用した収納がありますので、こちらを大容量にお取りできるようにというのでここの高さを設けました。なんか何を入れられるとか決まってるんですか？そうですね。お施主様がおもちゃを収納するボックスをご購入されるというお話だったので、それが入れられるようにしております。なるほど。じゃあもうデッドスペースなくして収納を思いっきり活用してるっていう感じですね。そうですね。この限られた面積の中で空間を立体的に使うことによって収納力も増やしております。で、そちらの格子の部分も素敵ですね。ありがとうございます。今回こちらの柱なんですけど、ちょっと構造上どうしても外せなくてこちらにお作りをしているんですけれども、単にこの柱だけ立てていてもちょっと味気がないので、今回はこの格子をあえて入れることによってこの畳コーナーのデザイン性をアップしております。ダイニング上が吹き抜けっていうのもあって、その吹き抜けからの光がちょっと畳コーナーに漏れ出てくるような感じもありつつ、この空間の中でちょっとおこもり感もありつつっていうので、程よく抜け感のあるくつろげる畳コーナーになっているかなと思います。続いてキッチンをご紹介いたします。なんかずっと気になってたんですけど、カウンターキッチンを採用してるんですか？そうなんです。今回お施主様のこだわりでこちらに、キッチンカウンターを増作いたしました。ちょっと奥行きを出した分下をへこませることによってバーカウンターのようなスペースにしておりまして、ご主人様がこちらでお酒をゆっくり飲めるようにっていう方でこちらのスペースをお作りしております。素敵ですね。はい。ちょっと見た目の工夫として、コンセントを表に出てこないように実はこの天板の下のところに隠しております。そちらにあったんですか？はい。なので携帯充電しながらとかでもちょっとすっきりと使えるようにっていう工夫をしております。なんかパソコンの作業とかもできそうですよね。そうですね。マルチに使いやすいカウンターになってるかなと思います。そしてキッチンの中なんですけども、今回タカラスタンダードさんのオフェリアという商品を採用しております。で、キッチン側から見るとカウンターまで立ち上がりがありますので、ちょっと手元を隠せたりとかっていうのもあるので、生活感を見せない工夫になってます。で、あとはコンセントもつけておりますので、ミキサーだったりとかっていうのもこのキッチンの、カウンター上で作業しやすくなっております。そしてキッチン横にですね、こちら今回スタディカウンターのコーナーを設けております。この正面の壁に FE ボードといいましてマグネットが貼り付けられるボードを下地で仕込んでおりますので、こういった感じでお写真だったりとか、学校の書類とかっていうのも貼り付けておくことができます。なんか学校の書類とかってとりあえずそこら辺に置くっていう感じになっちゃうので、こういったボードが仕込んであるといいですね。そうですね。ここにみんなの分まとめて集約することもできるかなと思います。そしてこのお隣にオープンな形なんですけれども、角棚を入れた収納を設けております。
で、この足元にはお掃除ロボットを入れる予定になっておりまして、これがすっきりと収まる設計にしております。一見オープンな収納に見えるんですけども、この上のところにロールカーテン用の彫り込みを入れておりますので、こちらにロールカーテン仕込んでもらって隠したい時はそれを下ろしていただくという形ですっきりと収納できるようになってます。これだと来客の時も安心ですよね。そうですね。続いて水回りをご紹介するんですが、こちらも結構動線をこだわっております。で、この扉を開けますと、今回脱衣室兼ランドリールームにつながっております。このキッチンの真後ろにあるので、キッチンから回遊しやすいというところと、家事の移動が短くなりますので、そこが家事楽のポイントになってます。いや本当にこの距離だったらノンストレスですよね。はい。で、なんか天井には物干し竿もついてるんですね。そうなんです。今回森田アルミ工業さんの物干し竿を採用しております。で、洗濯機をこちらに置く予定ですので、乾いたものをその場ですぐ干せるという配置になってます。で、共働きで夜に室内干しをしますというご家庭でも結構大活躍するかなと思います。そしてこのすぐ隣が浴室になっております。今回タカラスタンダードさんのリラクシアという商品を採用しております。タカラスタンダードさんのお風呂、特徴は結構汚れがつきにくいというところがありますので、お手入れがすごく楽ちんです。そして反対側、こちらの扉を開けますと洗面所につながっております。モルタル調の愛花さんのスタイリッシュカウンターを採用しております。横幅は約20センチと、お二人並んでも使えるように広々と確保しております。これだけ幅があると忙しい朝の時間帯でも混雑しなさそうですよね。そうですね。そしてこちらの洗面所の向かいにあるのがお手洗いになります。階段下を有効活用してるんですね。そうなんです。なんで、通常よりもカウンターが広く取れている分、収納量もたっぷりと、確保できております。このトイレの動線的に玄関から直通ですぐに来れるという配置にもなっておりますので、お出かけ前とかご帰宅後はとても便利な動線になっております。なんか小さいお子様がいるご家庭にも喜ばれる間取りですよね。そうですね。で、お手洗いもそうなんですけども、水回り洗面だったり脱衣所にもすぐに来れるっていう動線になっておりますので、ここで帰宅動線が完結するっていうような便利な間取りとなっております。それでは2階に上がっていきましょう。お2階は階段上がってすぐのところに、ご家族用のウォークインクローゼットを設けております。なんかこの位置だったら1階のランドリーで干して乾いた服をまとめてここにしまえちゃいますね。そうなんです。で、今回とてもお洋服がお好きなお施主さんだったので、たっぷり収納できるように、こちら側は、長物ワンピースだったりコートだったりデニムとかをかけられるようにしてあります。で、こちらはちょっとこのバーが一見目を引くと思うんですけども、取り外しのできる、バーになっておりまして、普段は上下2段でお洋服をかけられるように、で、もし不要になれば取り外すこともできるので、用途に合わせてディスプレイを変えることもできます。そしてこのウォークインを出たところにお2階の洗面スペースを設けております。こちらに設けることによって、ちょっと朝起きた時のうがいとか、あと加湿器の給水とかっていうのがわざわざ1階に降りなくてもいいので、とても便利になります。なんか将来的にお子さんのお友達が泊まりに来た時とかも便利そうですよね。そうですね。いちいち1階に降りてっていう手間がなくなるので、日々の暮らしにゆとりも生まれるかなと思います。そしてこちらには2階のお手洗いがございまして、そのお隣が主寝室になっております。なんか緑のクロスが可愛いですね。はい、このアクセントの緑がとても映える空間になっておりまして、ベースのクロスもちょっとトーンを落として落ち着いた空間に仕上げております。で、なんかベッドの枕元にカウンターがありますね。そうなんです。今回この枕元に腰壁を立ち上げることによって、寝る時に携帯を充電しながら置けたりとか、ティッシュとかペットボトルとかそういったものをすっきりと置けるようにちょっとスペースをお作りしました。なんか枕元ってコンセントとかでごちゃごちゃしがちですよね。そうですね。なんでこれがちょっとすっきりとご家族皆さんで使えるようになっております。で、お隣のお部屋に子供部屋がある感じですか？そうなんです。こちら廊下出ていただいて、こちら
2つ扉があるんですが、こちらがそれぞれ 4.5 畳の子ども部屋となっております。でこちらはオープンのクローゼットを設けておりまして、お子様ご自身のお洋服だったりとかはこちらにかけていただけるようになっております。で今回ここに壁を作っていないので、より空間に広がりがあるように見えると思います。いかがでしたでしょうか。今回はおしゃれも家事楽も両立した開放感あふれる暮らしの正解が詰まったお家をご紹介しました。30坪を1ミリも無駄にしない間取りの工夫と、家族みんながノンストレスに暮らせるアイデアが本当に見応えありました。ありがとうございます。シンプルデザインホームでは限られた坪数の中でもおしゃれで使いやすく暮らしが豊かになるお家づくりをご提案しております。他にも家づくりでお悩みのことがあればぜひコメントで教えてください。設計士目線でお答えいたします。またお家づくりに関するさまざまなことをご相談いただける無料相談会を毎日開催しております。愛媛、香川県で家づくりをご検討中の方はぜひお気軽にホームページよりお問い合わせください。それでは次回の動画でお会いしましょう。バイバイ。